さん何してるんすかそれ。あのね、餅焼きよこれ。うまい。うまい。これいいね。もういいやんこれ。はい、ということで、はい、今日は年越し、そしてお正月、金華新年明けましておめでとうございます、ちゃんと迎えれますように、はい、簡単なお雑煮を作っていきます。お願いします。はい、ということで早速お餅を炙っております。炙ります。はい、炙っております。フライパンでね、油しかずにこうやって炙れるんで、いい感じに焦げ目がついたら取ってちょうだい。はい、そうだね。はい、ということでお餅焼いていってお雑煮作っていきましょう。しょそれではさ、材料の方を作りました。鶏もも肉 100g ぐらい、うん、まあ、2人、2人前 でほうれん草、まあこれぐらいのやつ3束ぐらいと、まあ、人参多分2分の1本ぐらいでいいです。で大根もこれもまあ半分ぐらい、半分の半分ぐらいでいいと思います、うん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 、でお餅と野菜だしです。はい、さあということで材料を切っていきましょう。切りましょう。もうほんと食べやすい大きさに葉っぱもカットしてみてください。あのまあほんと1センチないぐらいに切っていきます、うん、いいね、ほんとね、もうもうもうこれぐらいでいいやね。逆にありすぎてもね。人参嫌いなんでしょう。いや、そんなことないよ。どんな動物がおるっけ。大根好き。大根好きの動物ですか。動物思いつく。イノシシとかね、好きそうだよね。もうあの、ああ、ここで気になる方は皮取ってもらっていいです、うん、ああそうだね。こういう感じで皮ね、僕はあんまり気にしないんで全部食べちゃうみたいな。はい、食べます。ほんと雑煮って鶏肉入れる習慣ってあの故郷にはなくてさ。あ、ほんまですか。じゃこ天入れるんだよ。ああ、じゃこ天とかすり身とかね。いや、うまいやろな、うん、またね、海の味がね、してね、美味しく感じますよ。はい、ということで、お鍋、まあ、1リットルぐらい、うん、アルカライカぐらいのお水、うん、まあ、大体 700cc、800cc ぐらいかなと思います、うん、もちろんあるか、1リットルぐらいあるか、うん、入れました。で、火沸かしていきます。はい、で、やそばだし、ほう、2本2本ですね、今回も2本あ、2本3本入れるしちゃうんだけどね。どうしようかな。半分入れちゃおうか。入れてみましょうか。最高やね。まあ贅沢っすよ。シャーっすよ。はい、オッケー。で、沸騰するまで待ちます、うん、待ちましょう。ごめんなさい、鶏肉から入れてきます。じゃあもう大根も入れときます。入れましょう。じゃあ人参も入れときましょうか。はい、ね、で、大根とかは基本的に時間かかるので、うん、鶏肉と、小松菜、うんと、椎茸とかっていう組み合わせでもいいです。おーおーおー、はい、ということで完成しました。ありました。食べましょう。はい、行きましょう。手を合わせましょう。はい、いただきます。いただきます。さあ、年が明けた気分で、ね、おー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 、食べちゃいましょう。ちょっと強いから。うまい。うまい。これいいね。もういいやこれ、完璧。これはいい、最高、うん、調味料は出汁一つ出すのあるしマジで美味しいんで、やってください。本当にやりましょう。本当に美味しいんで、これはマジでやってください。ありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。よろしくお願いします。